晩年色紙を頼まれると川谷拓三は次のような言葉を好んで書きました。一分、言葉の意味を聞かれると彼はこう答えました。一分言うはちょうど赤ちゃんのほっぺにお父さんがチュッとしやはるようなもんや。息を引き取るその直前にも拓三は自分の唇を突き出し、顔を寄せた奥さんの唇にふっと息を吹きかけたと言います。